じゃあばあばもずっと元気でいなくちゃね。そうだよ、ばあば僕とずっと一緒なんだよ。ばあばなんか変。忘れる病気って何？ばあば分かってたんだ。わあわあ、ばあばが迷子になったの。探してください、お願いします。